でございます。114号室ですね。こんなこと言うとうちになんで止まんないんだよって言われそうな。どっか止まってたんですもんね。近くです。あ、そうですか。大沢さん。あ、正解ですね。このお風呂浸かるだけのお風呂なので体洗えないです。うん。あとは混浴なんですね。で、女性専用の時間があって、それがこの2時から3時。1日3回女性専用時間があります。いいです。タオル巻き禁止ですよね。そう、タオルとかが禁止なので、うん、もうすっぽんぽんで入らなきゃダメなので。すっぽんぽんですか。やばいべ。この売店みたいなのはついこの間です。うちのスタッフで作ったので、手作りですんで。売店のおばあちゃんとかは。あ、おばあちゃん亡くなっちゃいました。そっちの売店はまだあるんですか？そうです。売店はですね、もう閉めちゃって、もう半年ぐらい閉めてしまって、もう、売店がなきゃダメだということで、ここに新しくみんなで作ったんです。ですね、男性が、10時から3時まで。ですから、3時過ぎると女性に切り替わるんです。だから、もし3時でチェックアウトして、白ライトの湯だけ入ってお帰りになっても全然いいんですか？構わないですか？神対応ですね。すごく嬉しいです。カジカの湯っていうのがあったってしました。で、その源泉がですね、今13月って新しく作った、そちらに引っ張っていっちゃったので、全客室にはカジカの湯の源泉が注ぎ込まれている露天風呂がついています。今お風呂4つなんですけども、でも実はうちは普通は変わらずなんですか？源泉の数が源泉が5つあるので、場所自体でやってる源泉は変わらないです。チェックインの手続きが終わり、ベテランスタッフさんとの温泉や宿の話が続く中、お連れ様からそろそろと言われましたので部屋に向かいます。今回のプランは1日3組様限定、貸切風呂白金の湯付きのプランです。お昼は12時にお願いしました。お部屋にて花巻名物の白金豚をお連れ様と堪能します。
白い矢印の建物の2階に私たちの部屋があります。現在赤い矢印の廊下から昭和16年の建物を眺めてみます。別棟に白糸の湯と白金の湯があります。後でじっくり堪能しますよ。2015年日本アカデミー賞4冠の映画海町ダイアリー、綾瀬はるか様、長澤まさみ様、夏穂様、広瀬すず様出演のロケ地。あそこです。おお。ご注意ください。撮影する場合はお宿の許可が必要です。写真は宮沢賢治さんです。
ハッキントンの次に美味しかったですよ。スタッフさんから説明されたんですが、これの名前忘れちゃいました。今回の日帰りプランは白金の湯の貸切風呂付きプランなんです。現在とはプラン、スケジュールが異なる場合がございますので、最新情報は要確認です。そこです。Thank you.季節によっては展望半露天風呂に変わります。
この後、お連れ様と白猿の湯へ行きます。私はトラブルが嫌なので必ず撮影許可をいただいております。日本温泉の宝、圧倒的な迫力。開湯600年、鉛温泉最高の極上湯である白猿の湯を堪能します。温泉が湧き出た上に湯船を作る最強の温泉ですよね。足元自噴温泉でこの深さは日本一なんですよ。鉛温泉心の時13月、いつかこの先の世界に行けるよう頑張るべ。白猿の湯は地下にあるんですね。
お連れ様が女性専用時間の白猿の湯を満喫中なので、私はレトロな湯治部を散策しながらタイムスリップしてみます。炊事場は2階を利用してください。
なぜ男女入れ替えなしかは入浴しながら説明しますね。男女入れ替えできない理由が分かりましたよね。
よければこちらの富士山旅館さんの動画も見てくださいね。今回の日帰り食事付きプランはこんなにも素晴らしい内容で、お一人4370円、お二人で8740円でした。ありがとうございました。Thank you for watching until the end.